嫌われる勇気第4夜世界の中心はどこ、うん、ということで、はい、あイエスM8 招待の二等兵の友人屋です。 T 隊長です。隊長でございます、はい、今日は、うん、嫌われる勇気の第4夜、うん、もう青年ブチギレです、うん、来る早々ブチギレてます、うんうん、というのは、うん、あのまあ初めの方に、うんアドラー心理学っていうのは個人心理学だっていう話が出てくるんですね。で、青年は言うんですよ。これまだ太字じゃないんですけども、要はあなたが言ってることって、要は私は私、あなたはあなたっていう境界線を引くもので、そんなことしたら極めて自己中心的な誤った個人主義じゃないですか。なんかああうん、またここでも私青年そうだそうだですよ横の席でいえいえって言ってます、うん、そんな感じです、うんうん、でそこで青年は、うん、いやあのアドラー心理学の正式名称を個人心理学って言ってたけど、うん、私はその名前がずっと気になってた、うん、その個人っていう扱い、うんうん、その個人っていうのは、うん、個人心理学っていうのは人を孤立へと導く心理学だ、うん、なんかちょっとごっくんですよね。そんな感じだよね、うん、ただ鉄人はそこで言い返します、うん、個人、うん、インディビデュアルっていうのは語源的には分割できないっていう意味です、うんうん、例えばこれ以上分けられない最小単位のことだよと。例えば意識と無意識とか、うん、そういうことを分けるのをアドラーは反対しましたと、うん、なんで全部分割できないものっていう意味で個人心理学だと。最小単位っていうんですかっていう意味って言いました。はい、なんかどうぞ。あ、いえいえ、そう、分割できないっていう無意識と意識、はい、分割できない、はい、っていうのは意識っていう最小単位があるみたいなことですか、まあ、っていうことです。あ、だと、うん、だとすると、うん、そうですね、うん、要はあの多分無意識って言ったの、無意識の存在を言ったのはフロイト、うん、確か、うん、ただアドラーは違うと、うんうん、意識だと、うん、っていうことなんだと思います。すいません、ここにはそこって書いてないので、うん、ただ、意識と無意識と分けることをアドラーは否定しました、うん、その分けられない単位っていうのが個人、個人心理学の個人は分けることができ、分割できない、はい、から分割できない最小単位は個人だっていう意味の個人っていう最小単位ですかっていうのが聞いたの、はい、あとアドラーじゃない私に聞かれてもこのちょっと本から脱線されると、はい、あの鉄人ではないのであ、はいはい、それは飲み屋に回してもらってもいいですかね、はいはいはい、どうやって編集するかは了解いたしました、はい、はい、戻しますと、うん、今日この辺から、うん、この本の黒字に沿った話に戻します、うんうん、で、アドラー心理学っていうのは、うんうん、人間をこれ以上分割できない存在だと捉え、うん、全体としての私と考えることを全体論と呼びます、うんうん、でその要は前の時に、うん、ついカッとなって、うんうん、ありましたね。いや僕はそんなこと思ってないの、コントロールできない、そうコントロールできないとか、うん、いや赤面症だから私、うんうんうん、とかその本当はしたいけど、うん、できないっていうなんか2つ軸を、うんうんうん、なんか用意している感覚をアドラーはずっと否定している、うんうん、人間をこれ以上分割できない存在と捉えて、うん、全体の私、うん、全体としての私と考えることを全体論と言います、うん、だ青年ははっていうまさしくそんな顔をして、うん、私は私、あなたはあなたって人を孤立に導く、うん、そういうことを私は聞いてるんですと、うん、お前変なこと言うなと、全体論とかどういう意味やってまさしく青年は言いますよ、うん、そうすると僕はあれですけど、ね、ちょっとそこをもうちょっと詳しく理解できないと教えてくださいで、うん、鉄人はもう一回、うん、課題を分離することは、
対人関係の出発点です、うんうん、要は青年は課題を分割することっていうのは孤立に導いてることじゃん、だから全然良くないっていう話をするんですけども、鉄人はもう一度課題を分離することは対人関係の出発点である、でその対人関係のゴールを結論だけ先に言うと共同体感覚です、よくアドラーの心理学で出てくる共同体感覚ですと、もう青年ポカーンですよねいきなり言われてもね、ポカーンかける2ですよ、全体論とか共同体感覚っていう、でもこの辺からちょっと分かってきます。共同体感覚っていうのは他者を仲間とみなし、そこに自分の居場所があると感じられることを共同体感覚と言いますと、だから青年はいやそれは言ってることは分かると、で鉄人が返すのはでもこれはとても分かりにくいって言われる、で青年はいや私には分かりましたよって言うんですけど、鉄人が言うのはアドラーで言う共同体感覚っていうのは過去未来宇宙全部のことだと、なんだそのニヤニヤは全体のことを共同、だから共同体感覚っていうんですね、要は今だけじゃないんです、分かりますけど分からないですこれあのちょっと後で飲み屋に持ち越しますけども、あのエーリッヒ・フロムの実存っていう話をしましたよね、実存主義、しました今あるっていうことで考えようみたいな、それだって僕ちょっと思ったんですけど、だからその今だけじゃなくて、この連綿とした流れも全てが共同体感覚だって、はいいや僕は理解できてないです、はい、なるほど、で言ってることは分かります、そうですよね、共同体感覚は過去未来宇宙全てを含む、今だけじゃないよ、共同体って今だけじゃないよって鉄人は言うんですよ、その言ってる意味は分かるけど実感が何にも分かんないっていう、飲み屋に話しましょう、で、共同体感覚とは、幸福なる対人関係のあり方を考える最も重要な指標です、と鉄人は答えます、で、社会の最小単位っていうのは分かりますか、って青年に聞くと、青年は社会学の最小単位は家族ですか、って聞くと、いや違いますと、私とあなたですと、鉄人が答え、で、自分への執着を他者への関心に切り替えていくことが重要ですと、自分への執着を他者への関心に切り替えていく、でよくその自分への執着ってどんなことだと思う、って青年に聞くと、いやそれはまあ自己中心的な人ですかと、なんかいわゆる暴君みたいな、俺がな人、俺の言うことみんな聞けっていう人ですかねって話をすると、まあそういう人もそうですねと、でももう一パターンありますと、課題の分離ができておらず承認欲求にとらわれている人もまた極めて自己中心的なのですと、他者からどう見られているか、わかります、そればっかりを気にかける生き方こそ私にしか関心を持っていない自己中心的なライフスタイルです、でそんな人は基本私は世界の中心に君臨しているって考えている、でそんな、私は世界の中心に君臨しているのではないと、あなたは共同体の一部であって中心ではない、最初の話に戻ると我々はみんなここにいてもいいんだっていう所属感を求めていて、そのアドラー心理学では所属感とはただそこにいるだけで得られるものではなく、共同体に対して自らが積極的にコミットすることによって得られるものだってアドラーは言ってます。で、具体的にやり方は何ですかって青年が聞くと、第2話にも出た人生のタスクに立ち向かうことですと、仕事、交友、愛という対人関係のタスクに立ち向かっていくことだと、でどうやって考えるかっていうと、私はこの人に何を与えられるかっていうのを考えること、で所属感とは生まれながらに与えられるものではなく自らの手で獲得していくものなのです、
っていうところで、うん、パート1は、はい、終わりを迎えますと、パート2、まさしくもうちょっとパート3まで行くのかなっていうところなんですけど、まずこのアドラーでよく言われる共同体感覚で、まだその人間ができていない体調がわからないっていう、わかりますよ、あの共同体、自分は全社会全体の、はい、実存主義から考えましょう、それが宇宙とか未来とか行くとわかんないっていう感じで、急にわかんなくなる、過去とか、あ、過去はまだ、でも過去はなんかわかりますよね、うん、だってそれが宇宙とか、あ、俺は宇宙の一部なんだっていう感覚ってことですよね。そうです、その感覚は、あの僕の感覚には理解できない感覚、なるほど、言ってる意味は、な、物質的に宇宙の一部だって言われたら分かりますけど、そういうことでいいんじゃないんですか、物質的な話で、そのそのために何ができるかっていうことを、うん、宇宙のためにそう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 、そこが急に分かんなくなるっていう、あ、でも要は、うん、でもそれをちょっと意識するだけで、うん、なんかその、あ、自分勝手なことはやめられるじゃんって僕これ書きながらはぁって、まあ、多分僕宇宙にすごく引っかかってるんですよ、ね、エーリヒフロムとつながったってなったんですけど宇宙に多分すごく引っかかってる、なんか壮大すぎるじゃないですか宇宙、宇宙のほとんど解明されてないみたいな、その一部って気持ちいいことじゃないですかそうですかね宇宙の一部、地球の一部、我々は地球の一部っていう話を一旦ここで、うん、はい、本当はこれはあの、うん、太字に沿って話をしていくと、うん、していく、黒字に沿って話をしていくだけで、うんうん、あのセミナー一本分の気づきがあるっていう趣旨で今やっております、うんうん、なんで今回はまずその、うん、第3夜パート1で抑えるべきは共同体感覚、うん、多分頭のいい人は理解したと思います、共同体感覚、うん、じゃあこれを一緒に深めましょうという意味で、うん、居酒屋に来てください、ちょっと、ね、はい、僕みたいにちょっと居酒屋に来てください、はい、お待ちしております、お待ちしております、ありがとうございました、ありがとうございます、チャンネル登録も何卒よろしくお願いします、ありがとうございました、ありがとうございます。